はい、こんにちは。今日はですね、11月に行いました焚き火の動画を、やっとさっと編集しております。で、まずはですね、この深山の風景と、そして、おしまいの山んばの癖、これを見ていただこうかなと思います。この、当日までですね、このおしまいがあることはシークレットにしてたんですけれども、この山々がある雰囲気の場所でですね、やはり、原稿曲と申しますか、普通の曲をですね、やっていただきたいなと思いましたので、林宗一郎さんにお願いして、山んばの癖を待っていただきました。山んばと言いますのは、山に住む鬼女というふうに言われております、女の人なんですけれども、どういう人かというのは非常に一言で言いづらいところなんですけれども、深山という雰囲気ですね、そこにマッチするんではないかなと思いまして、お願いいたしました。まずはですねそれを見ていただきまして、でまた次回にはですね、本編の方を皆さんにお届けできると思います。どうぞ少しお待ちいただきたいなと思っております。ではまずはおしまいよろしくお願いします。I can't be sad with you. Just take my hand and fly up to the clouds where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. I wanna stay with you. I wanna stay with you.一女
見るときは色即是空そのままに仏法あれば世法あり煩悩あれば菩提あり仏あれば衆生あり衆生あれば山々あり柳は緑花はくれないの色さて人間に遊ぶことあるときは山月の精霊に通う花の影休む思いに肩を貸し月もろともに山をいで里まで送る折もありまたあるときは織姫の色をたつる窓にいて枝のうぐいすいとくり宝石の宿に身を置き人を助くる技をのみ静の目に見える鬼とや人のいぶらんせみのからころの現ぬ袖に奥島はようさむの月にうずもれ打ちすさぬ人の絶え間にも先生万世の絹谷越えの地で仏はただ山んばが技なれや都に帰りて夜がたりにせさせたまえとお
のしるかただ打ち捨てや何事のよし足引きの山んばが山巡りする